あれからちょうど
国家長、ここに立って僕たちには夢があります。この先の100年もここ甲子園が聖地であり続けること、そして僕たち球児の憧れの地であり続けることです。努力したとしても報われるとは限らない。しかし努力しなければ報われることはない。この言葉に励まされ僕はここに立つことができました。そしてこれからもこの言葉を胸に最後まで戦いに行きます。この聖地で思う存分プレーできることに感謝を忘れず、僕たちのプレーが多くの人に希望と勇気と感動を与えられることを願って全力でプレーすることを誓います。では、プレー